どうもささんです。今日はですね、ちょっと珍しくカメラについての動画なんですけども、2年ぐらい前、だいたい2020年頭ぐらいに発売されたインスタ 360R っていうカメラ、皆さんご存知でしょうか？どういった製品かというと、アクションカメラなんですけど、レンズ交換に対応してるっていうすごい珍しいもので、それをすることによって、例えばね、360度カメラとして使えたりとか、あとはですね、1インチセンサーを積んだレンズに交換して、より高画質に動画を撮ったりとか、そういうことができる面白い製品なんですけども、今回ですね、インスタ 360R の後継機である、こちら、インスタ 360R1RS というね、新モデル、まだ発売日前ではあるんですけど、今回メーカーさんからね、サンプルをお送りいただいたので、今回の動画で試してみたいなと思います。で今回お送りいただいたのが、このインスタ 360R1RS ツインエディションというものなんですけど、開封前にね、ツインエディションの特徴とか、あと旧モデルからの変更点について軽く説明しておくと、まずね、これ付属のレンズは360度レンズと 4K ブーストレンズっていうものです。360度レンズは旧モデルから変わってないらしいんですけど、この 4K ブーストレンズっていうのは新しくなっていて、4K ブーストレンズのセンサーサイズは1/2インチで、解像度が4800万画素だそうです。で、暗所にもね、そこそこ強いみたいですね。それとこの画像ちょっと見ていただきたいんですけど、レンズの横にあるコア部分、これが RS コアっていうね、新型のコアになってて、これによって手ブレ補正が強化されてたりとか、あとね、撮影したデータの転送、Wi-Fi の転送速度が 50% 速くなってるみたいです。で、それだけじゃなくて、旧モデルに比べてマイク音質が良くなってたりとか、バッテリーの容量が 21% 増えてたり、あとはアクションカメラなので水中でも使うことができます。はい、ということでね、ちょっと前置きは長くなってしまったんですが、開封してですね、ちょっと見ていきたいなと思います。はい、じゃあ行きまーす。よいしょ。はい、来ました。こちらが新型のね、インスタ 360R1RS でございます。これ初めて見るわ、実物。実はね、旧モデル、ね、持ってないし、見たこともなかったんですよね。なのでね、ちょっと新鮮な気持ちですね。最初についてるやつは、これね、4K ブーストレンズだと思いますね。こっちがコアで、背面にディスプレイがついてます。はい、保護フィルム剥がしたんですけど、こんな感じですね。本体の上部に電源ボタンとか、シャッターボタンがあって、この横に、こんな感じですね。SD カード、マイクロ SD を入れたりとか、あとは充電のね、USB Type-C の端子もありますね。で、底面にある端子、これはね、バッテリーと接続する部分だと思います。で、多分ね、これレンズ回転させれるってことよね。こんな感じになるのか。これで自撮りしながら、どんな風に映ってるか、このモニターでね、確認できるらしいです。まあ、正直言うとね、これ、両側につけて欲しかったけどね、こっちにもちっちゃくていいからね、簡単に自撮り確認できるようにはして欲しかったなと思うんですけど。で、これが新型の容量がね、21% 増えてるバッテリーで、端子を合わせる感じで、こうやって、はい、もうこれで使うことできるってことなんですかね。外し方が、あ、このスイッチか。おー、なるほど。いやー、新鮮でおもろいな、これ初めて使うから。じゃあこっちの360度レンズもね、ちょっと見てみるか。はい、保護フィルム取りました。これがね、360度レンズなんですけど、これちょっと軽いかもしんないな。ちょっと360度のやつもつけてみるか。はい、こんな感じですね。こっちが正面で背面っていう風になってます。すごいな、こんなちっちゃくてね、360度撮れんのかっていう感じ。このね、インスタシリーズだけじゃなくて、360度カメラ自体もね、使うの初めてなんで、結構ね、これ楽しみですね。で、個人的に興味あるのはライブ配信機能ですね。このインスタ 360R の時から多分あったと思うんですけど、本体からね、YouTube とかでライブ配信することができて、しかもね、それが360度対応してるんですよ。どういうことかというと、視聴者さんがね、スマホの画面とかをこうスクロールして、映ってるところをね、選ぶことができるんですよ。これ結構面白いですよね。最近ね、このメインチャンネルで、ちょこちょこライブ配信するようになってきたので、まあ、後日その360度の配信機能っていうのも試してみたいと思います。はい、そしてその他の付属品もね、ちょっと見てみたいんですが、はい、こちらがですね、カメラ本体を入れるマウントブラケットっていうものらしいんですけど、なんかこれもね、新型になったらしい。旧モデル持ってないんでね、どんな感じかちょっと比較はできないんですけど、このボタンを押してこう開けるってことかな。で、こういうことですかね。はい、こうやって使うみたいですね。旧モデルとどう違ってるんだろう。そしてもう一つが、レンズのカバーっていうことなんですかね。こうやって、まあ、傷がつかないように保護して持ち歩ける、みたいなことだと思います。
はい、そしてこちらがマウントブラケット固定するためのパーツなんですけど、よくあるね GoPro とかと互換性のあるものになってますね。で最後が、USB ケーブル、片側タイプ C の片側タイプ A、 充電用のやつになってます。はい、じゃあ今軽く充電したので SD カード入れてセットアップして、これからね外に行って使ってみたいと思います。ていうかね、この蓋がちょっと使いにくい気がしますけどね。このペラペラしてる感じも邪魔だし、さっきも思ったんだけど、これちょっと閉めにくいよな。これが閉めにくいっていうのはちょっといきなり難点かなと思うんですけど、じゃあ電源入れます。はい、ということでもうね iPhone のアプリと連携してアクティベートとか、セットアップ、ファームウェアのアップデートっていうのを済ませたので、もうね使えるようになってるってことだと思います。これデフォルトがリアカメラってことなんかな。え、これもうグリグリ動かして確認とかできる、すげえ。はい、じゃあ設定見ていきたいんですけど、まず左からカラーが、デフォルトビビットってなってるんですけど、標準とかあとログも選べますね、すごいね。そしてシャッタースピードが、今オートで100分の1なんですけど、一番早くして100分の1か、上げていくと8000分の1までできますね。まあ、とりあえずこれも今回、オートにして使います。ISO感度も今オートなんですけども、一番低くて100分の1とか、最高は3200ですね。で露出が今0なんですけど、0.5 は軽くするとか、まあ、1とかね逆に低くするとか、そういうこともできますね。ホワイトバランスも、オートなんですけど 2000K、こんな感じで上にしていくと、まあ、暖色になっていったりとか、そういう感じで変更することもできますね。まあ、今回全部ねオートで、撮りたいと思います。で撮影モードもいろいろ選べて、ループ撮影、バースト、スターラプス、ナイト、インターバル、HDR 写真、写真、動画、HDR 動画、タイムラプス、いろいろありますね。まあ、とりあえずやっぱ動画ですよね。で動画の解像度っていうのももちろん設定できて、5.7K とか、まあ、4K、3K ってあるんですけど、やっぱ360度で撮るなら、5.7K のまあ30フレームかな、24でもいいと思いますけど、とりあえず30でいきましょうか。でそれ以外の設定は上からスワイプして、なんかイヤホンのマークとかある、エアポッツ接続できんの、あとはこの鍵マークはスクリーンのロックですね。回転方向の、まあ、オートとか、これなんだろう、シャッターボタンを押すと電源が入り録画が始まるっていうやつもオンにしたりとかできますね。これすぐ撮影したいときオンにしとけばいいってことだと思います。まあそんな感じか。 SD カードはもうフォーマットしてあります。まあ今回特に難しい設定とかなくね、ほぼデフォルトでね使っていきたいと思います。はい、それでは一通りね設定もチェックしたということで、このインスタ360 1RS を持ってね、外でどんな感じで撮れるのか撮影してみたいと思います。はい、ということで、とりあえずですね、車載カメラとしてこの360度レンズ、まずは試してるんですけども、どんな感じでしょうか。当たり前なんですけど、一つで前方も撮れるし、まあ、この車内も撮ることができるんで、そう考えるとね、便利かなというふうに思いますね。ただこれ後からね、編集でこの時はこの画角使うみたいな感じにしないとダメだと思うので、そこだけね、ちょっとめんどくさそうだなって思うんですけど、まあ、ただ、1台で全方位撮影することができるって考えると、まあ、メリットはね、かなりあるんじゃないかなと思います。あとね、マイク音質どうですかね。旧モデルからマイク良くなったらしいんですけど、今ね、もう車運転してて、結構ね、車の音も入ってるんじゃないかなと思うんですよ。俺の車ね、結構音がね、大きいので、まあ、どんな感じで撮れてるのかっていうのがね、まあ、ちょっと心配ではあるんですけど、とりあえずこれが、まあ、インスタ 360 1RS の、360度レンズを使った、車載映像でございます。こんな感じでしょうか。もうちょっとね、走ってみましょうか。いやー、もう冬も終わりって感じですね。もう3月後半ですよ。もう青森市もね、全然雪、まあ、ほとんど溶けちゃったっていう感じではあるんですが、でも今日めちゃめちゃ寒くて、今ね、午後の3時半ぐらいなんですけど、外気温がなんと2度です。めちゃめちゃ寒い。ちょっと服装ミスったかもしれない。これから外歩くって考えると。いや、でも雪ないだけでもね、めちゃくちゃありがたいな。後からね、4K ブーストレンズでも撮ってみたいと思ってるんですけど、やっぱりね、4K ブーストレンズに比べると、今使ってるね、360度レンズの方が、画質的には不利だと思うんですけど、まあ、どんな感じで映ってんだろうな、ちょっと楽しみっすね。あとこのインスタ 360 1R が出た時に、ライカの1インチセンサーを積んだレンズっていうのもね、結構話題になったんですよ。それもね、新型今後、
出るのかな、もしかしたら。それ出るとしたらね、そっちも結構楽しみですね。かなり、画質よくね、まあ、この本体サイズすごいコンパクトなんですけど、かなり画質よく撮れるんじゃないかと思うんで、そっちもね結構楽しみですね。はい、続いてなんですけども、HDR 動画撮影に、切り替えてみました。さっきまでは普通の動画撮影だったんですけど、車内がね結構暗くて、で、外が明るいんでね、もしかしたら HDR の方がいいんじゃないかということで、今回ね、これも、まあ、ちょこっと試してみたいと思っております。でね、こっちはフレームレートが、さっきはね30だったんですけど、こっちはね、フレームレート25固定らしい。なんか25フレームってね、あんまり、普段 YouTube 撮影してて、まあ、聞き慣れないというか、24か30か60みたいなね、印象なんですけど、なんで25なんだろうな。まあ、どういう感じになるのかちょっとわかんないんですけど、とりあえずね、これは HDR 動画撮影 5.7K の、25フレームという感じに、なっておりますね。はい、次はですね、ちょっと車から降りて、手持ちで使ってみたいと思います。これね、手ブレもすでもだいぶ効くと思うんですけど、どんな感じですかね。今は、普通の動画撮影モードに、してみました。マジ寒い、ちょっと寒すぎてトイレ行きたくなってきた。寒い2度で着る服じゃなかったわ。とかもね、どんな感じでしょうか。ちょっとね、風強い、風がねちょっと強いですね。音声大丈夫か心配だな。まあ、帰ってね編集してみないとちょっと分かんないんですけど、 HDR と、まあ、どんな感じですかね、通常の動画モードとどっちがいいのか、ちょっと HDR にもまた切り替えてみたいと思います。はい、これが HDR 動画撮影になります。差があるのかな、なんか人いるのあれだから、なんか人いないとこ歩きたいんだけど、じゃあもう人いなそうな駐車場をちょっと横切らせていただいて、明るいとこ撮るときはね、やっぱこっちの方がいいのかもしれないですね。っていうかね、手ブレ補正がめっちゃすごそう。こう撮影してるモニターを確認してもね、全然ブレてないわ。これ結構良さそうな感じがありますね。やべ、マジ寒いんだけど。マジ寒い。やばいです。そして風が強すぎて音声大丈夫かな、ちょっと心配なんだけど、これ。大丈夫か？はい、次はですね、4K ブーストレンズにしてみました。もう寒すぎてね、マジで、トイレ行きたくなりすぎて、ローソンで。おやつ買うついでにトイレ借りたんですけど、そのぐらいめっちゃ寒い。で、画質はね、こっちの方が明らかにいい気がする。モニター見てる感じで全然違いますね。あと画角もね、まあ、かなり広めですよね。結構ね、楽に手持ちしてるんですけど、まあ、かなりね、広い画角で、こう、胸の下ぐらいまでね、自分が映ってるんで、いい感じ。手ブレもね、結構補正してくれてる感じがありますね。これすごいな、走っても全然大丈夫そう。ちょっと走ってみるとこんな感じ、かなり効いてそうな気はしますね。じゃあちょっとカメラ外に、向けてみますが、やっぱね、どっちかしかモニターできないっていうのがやっぱ痛いね。360度の方であれば全然気にしなくていいんですけど、こういうですね、4K ブーストレンズとか使うときはどっちかしかモニターできないっていうのが、まあ、やっぱ痛いね。はい、4K ブーストでも、HDR 試してます。さっきと違い分かりますかね。こっちは 4K30p いけるので、そのまま、さっきも 4K30 だったんですけど、これもね 4K30 で撮ってます。外側に向けるとこんな感じです。まあ、明るいとことかはね、やっぱこっちの方が有利なんじゃないかなと思うんですけど。あ、こっちいいな。こっち風がないし静かだわ。さっきね、車通り多すぎて、ちょっとエグかったんですけど。ちょっと外側向けて走ってみるか、次は。はい、という感じだったんですが、どうでしょうか。いやー、もう、寒い。
もうこんぐらいにして今日は帰りますかね。家でちょっと編集もね試さないとダメなんで。やばい、トラックがねめっちゃ、トラックとかバスが通ってめっちゃうるさい。これはバイクがやばそう。はい、じゃあ最後 4K ブーストレンズで、車載映像をちょっと試してみたいなと思うんですけど、これがですね普通の動画モードですね、 HDR とかではなくて、普通のモードで撮ってるんですが、いかがでしょうか。なんかやっぱ 4K ブーストめっちゃ綺麗な気がするわ。いいねこれ。ちょっと自分の方向向きれないですね、角度的に。はい、 4K ブーストの HDR 動画になります。これもね設定は 4K30p なんですが、どうでしょうか。今4時過ぎなんですけど、なんかさっきよりね外が、暗くなってきたので、あんまり HDR の恩恵がないのかもしれないんですけど、あんま変わらんかな、もしかして普通のモードと。こんな感じですかね。はい、というわけでこちらインスタ 360-1RS 昨日開封してから1日経ってまして、もう撮影したデータもね、確認してみたんですけど、いろいろねちょっと話したいことがありまして、まずねこのインスタ 360-1R シリーズを初めて使ったし、360度カメラ自体もね、今回これで初めて使ったんですよ。でね、他のモデルは使ったことがないので比較っていうのはできないんですけど、まあ初めて使った感想としてはね、かなり面白いなというふうに、思いましたね。やっぱねこんなちっちゃい、本体でもう全方位撮影することができるわけですよ。これはね単純にすごいなっていう、感動っていうのはあったし、それと全方位を撮影してるので後からね編集が絶対必要っていう手間はあるんですけど、意外とね難しくなかったなっていう、印象ですね。今回は iPhone 使ってね編集したんですけども、まあ、割とサクサク動作してくれたし、そんなに難しくなかったんですよね。今回初めてっていうのもあったんで、まあ、それなりに時間はかかったんですけど、もっと慣れればね、短時間で使う部分だけを切り抜いてね編集するっていうことができるんじゃないかなと思いました。でこの360度レンズはですね、手ブレ補正の設定とかはないんですけど、撮影したデータ確認してみたら、まあ、全然ブレてなくて見やすい映像になってたんじゃないかなと思いました。ただ画質に関してはやっぱそれなりで、こう全方位撮影しているっていう構造上ね全てを綺麗に撮るっていうのは難しいと思うので、まあ使う上でねそこは割り切り必要かなと思ったんですけど、まあ今回ね初めて使ってみたんですけど、360度カメラ自体はねすごい面白いなっていう、感想でしたね。ただちょっと改善してほしい点もあって、この360度レンズを使った時は、絶対ねインスタ360シリーズのオリジナルのファイル形式になるので、こういったね普通の動画に使うのであれば絶対編集する必要あるんですよね。で、できればね、フロントカメラだけを使うとか、リアカメラだけを使って MP4 で記録するみたいな、そういった設定もあっていいと思うんですよ。なんか GoPro Max、俺持ってないんですけど、GoPro Max はですね、そういった設定できるらしいんですよね。フロントのカメラで MP4 で撮って、編集なしで使ったりとか、でね、この背面のモニターでチェックするみたいなことできるらしいんですけど、これはできないので、まあその点で、ね、改善してくれれば結構ね、利便性上がるんじゃないかなというふうに思いましたね。そして 4K ブーストレンズについて、こっちはねやっぱ結構画質いいなっていう風に思ったんですよね。まあ、今回は屋外でね、割と光量確保できる状態だったからっていうのもあると思うんですけども、全然手ブレも気にならないし綺麗な映像撮れてたんじゃないかなっていう風に思いました。で、手ブレ補正についても設定変えてね試せばよかったんですけど、今回はですね一番手ブレ補正弱いねローっていう設定になってたんですよね。で、スタンダードとか、ハイっていう設定もあるので、手ブレをねもっと抑えたいのであればそういった設定いじればいいんですけど、まあローでもね、かなり十分、ちょっと歩き取りするとか、まあ軽く走るぐらいであれば全然気にならないレベルだったんですよね。まあ激しいスポーツとかする場合には切り替えてあげればいいと思います。ただねこれ手ブレ補正を切り替えるデメリットっていうのもありまして、このモニターにね表示遅延が起きちゃうんですよ、手ブレ補正を強くすると。ちょっとどんな感じか見ていただきたいんですけど、今はですね手ブレ補正がローの設定になってます。一番弱い設定ですね。これでモニターのプレビューは、まあ、こんな感じでですね、わかります？手を動かすと、まあ、ワンテンポ遅れるんですけど、普通に撮影は問題ないかなっていうレベルなんですよね。じゃあ続いてスタンダードにしてみます。いきます。はい、ちょっと遅延が大きくなりましたよね。で、最後一番効きの強いハイに変更しました。じゃあこれでいきます。はい。かなりね遅延が大きくなったの分かると思うんですけど、
これだけプレビューの遅延があるとモニターを見ながらね撮影っていうのはちょっと厳しくなってくると思うんで、例えばですねバイクにこうマウントしておくとか、ネックマウントで首から下げて撮影するとか、そういった使い方であれば問題ないと思うんですけど、まあ、ちょっとね、いまいちポイントかなっていうふうには感じましたね。でそれ以外にも気になった点いろいろとありまして、まずねマイク本質が全然良くなくてですね、旧モデルからアップデートされたらしいんですけど、まあ、これ単体で使ったところ、全然良くないなというふうに思ってしまいましたね。周りね車走ってたんでそれが悪いんじゃないのって思ってる方もいると思うんですけど、例えば、GoPro とか、DJI のやつとかそういうやつでやるとですね全然これより音質いいんですよね。普通に内蔵マイクでも YouTube の撮影できるなっていう感じだったんですけど、これだとねちょっと内蔵マイクで、YouTube の撮影っていうのは厳しいなっていう風に、ね、感じちゃいましたね。なんかアダプター使うと一応ね、外部マイクつけられるらしいんですけど、まあそれだとねちょっと手軽さもなくなってしまうし、ちょっとこれも残念かなっていう風に思ったのと、あとね、まあちょっと動画の前半でも触れたこの蓋がですねちょっと使いにくくて、 SD カード取ったりとか充電するときにここをねスライドさして、まあ、パカッと外すんですけど、まずこういう風にペラペラしてるのがねちょっと邪魔なんで、もっとしっかり固定するシステムにしてほしいし、で蓋閉める時もね向きを合わせてこうやってね押し込んであげるんですけど、これがねちょっとやりにくいですね。であとバッテリーの残量についてなんですけど、パーセント表示にしてくれた方が、まあ、残量分かりやすいかなというふうに、思いましたね。これだとね、まあ、大体どんぐらいかっていうのは分かるんですけど、正確な残量が分からないっていうのはちょっと不安があるっていうのと、ディスプレイ、このディスプレイをねやっぱこっちにもつけてほしいんですよね。じゃないと、こうやってね、まあ、正面を撮ってる時っていうのは、後ろからねプレビューできるんですけど、どうしてもねこうやって撮る時は、正面からねどういう風に映ってるか確認できないんで、最近はね GoPro とかでも、まあ、フロントからでもね撮影しやすいようになったりとか、改善されているので、インスタ 360R シリーズでもね、フロントディスプレイっていうのを採用してほしいなっていう風に思ったのと、あとねそもそもディスプレイがちっちゃいですね。これ片側がレンズ交換できるっていう仕様上ね、まあ、しょうがないことだとは思うんですけど、やっぱね他のモデルだとこう全画面ディスプレイになってるんでレンズ交換できる仕様とトレードオフになるのでしょうがないと思うんですけど、まあ、ちょっとねこのディスプレイはちっちゃくて、使いにくい感じがありましたね。せめてねこれベゼルを、もっと狭くしてね、端っこまで表示してくれればいいんですけど、これもね次期モデルに、期待したいなっていう感じですね。で最後なんですけど、この下にねマウント、あの GoPro のマウントみたいなやつを、直でねこうつけられるようにして欲しいんですよ。一応パッケージの裏を見るとこのね大容量なバッテリーの方には、GoPro のマウントがねこう折りたたみで、ついてるみたいなんですけども、まあ、こっちにもねつけてほしいですね。これがついてたらマウントブラケットっていうあのケースなくても ねこれだけで使えるようになるので、まあ、その点もですねちょっと個人的には残念かなっていう、印象でしたね。はい、というわけで、ちょっと辛口レビューになってしまったんですけど、まあ、インスタ 360R1RS、ね、一応新型モデル開封レビューとしてはこんな感じでございます。まあ、もちろんね、今回全ての機能試せたわけではないので、もっと便利な点があったりとか、まあ、もっと気になる点もあるかもしれないんですけど、ライブ配信とかもね、このカメラで一回試してみたいと思っておりますので、ぜひぜひね、そちらもご覧いただけたらなと思います。動画の概要欄に今回紹介したインスタ 360R1RS のリンク載せておきますので、気になった方はぜひチェックしてみてください。それでは次回の動画でまたお会いいたしましょう。バイバイ。